どうもこんにちは、太郎です。ツムステッドワンダーランド、皆さんお疲れ様でした。なんか今回の配布キャラってさ、パーソナルストーリーないらしいですね。ということで、まあ、ちょっとそれは残念なので、せっかくだからね、このカードの専用ボイス一人ずつ見ていこうかなと思います。まずはジャックからですね、行きましょう。演出から見るかせっかくだからフルコースで行きましょう。じゃーん、でけんだよな。なんかこの画面めっちゃでかいんだよな。でちっちゃくなるっていうね。なんで俺がツムの面倒を見なきゃならねえんだ。得体が知れねえ上にどう接していいかわからねえってのに。だんだん仲良くなっていくのが良かったですね。グルービー演出行きましょう。普段こんなんやんないな。ここ飛ばすもんね。でけんだよな本当はどっちの大きさなんだろうね。こっちの方がいいね、可愛くて。ツムのやつ、面倒ばかり起こしやがる。ま、もう少し付き合ってやるか。なんだかんだ言ったよ、お前。結構愛着湧いちゃったんじゃないのみたいな。そんな感じしますね。よいしょ、ホーム設定から行きましょうか、じゃあ。なんだ、この生き物は。そこからか。まあ、そこからだよな。ツムが扉をノックするとはな。同じ部屋のやつは誰もしねえのに。お前、礼儀をわきまえてるじゃねえか。そうなんだ。これさ、性格がさ、すごい反映されてるだろうから、つまりはジャックってことだよね。ジャックはちゃんとノックをするってことだね。食堂でフロイド先輩がツムの前で胡椒振ってくしゃみさせてたぜ。意地悪、いや、可愛がってんのか。どう考えても意地悪だろケイト先輩のツムが食堂でラテアートってのを熱心に眺めてた。あの手の見栄えするもんが好きみたいだ。いいね、なんかツム同士の交流始まるかもしれない。なんかよく見てんな、ジャックは。小さくてすばしっこい生き物は苦手だ。うっかり踏んづけちまいそうで気使う。なるほどね。でもジャックツムならちょっとグヌヌーっつってさ、ちょっとなんか持ち上げちゃいそうだから面白いな。ホームタップ行きましょう。ツム、お前、俺がグラウンドを走ってた時、芝生を横に転がり続けて食らいついてきたよなやるじゃねえか。ねえ、かわいいな。かわいいって撫でようとした生徒にエペルのツムがタックルをかましてたよ。中身も似てんだな。似てるよね、わかる面白かった。部屋で腹筋してたらツムもやり始めたよ。しかも100回までついてきやがった。100回、根性あるぜ。100回すんのお前、すげえな。俺は10回かな弟と妹には絶対こいつを見せられねえ。俺そっくりなんて言われたら複雑な気分になるだろう。ちょっと待った、弟と妹がいるとか言ってたっけ今まで。あんまりバースデーとかで言ってたのかな。弟妹、ちょっといつかね、地元に帰った時に見たいっすね。ツムが俺と似てる。髪の色と服が一緒なだけだろ俺は丸くも柔らかくもねえし、まあね、とにかく似てねえ。中身が似てんだよオッケー、終わりましたね。ジャックツムこんな感じでした。おお、面白いじゃん。こんな感じでね、一人一人ちょっと見ていこうかなと思います、今回は。じゃあ次、エペル君行きましょうか。はい、やってまいりました。エペルツムですね。なんか、ストーリー良かったですよね。なんだろう、このさ、ツムにさ、めちゃめちゃ指示を出すエペル君、ポケモントレーナーみたいだみたいなコメントがあって面白いなと思いました。まあ、召喚から見ていきましょう。ちゃん、めっちゃいいじゃん、仲良しやん。抱っこしたくなっちゃうな、これは確かに。ツムの生態が気になる。調べたいけど図書館にもツムに関する本はないみたいで残念。そんなこと言ってたね、確かに。はい、順番に行きましょう。グルービー演出。僕たちが可愛いだけじゃないってこと、
一緒にたっぷり思い知らせてやろう。これに一番危険な生物だと思う、このエルツムは。はい、こんな感じのエペル君でしたが、どんな感じのねストーリー聞けるんでしょうか。順番にやっていきます。スムって話せないのかな。話せなさそうだよな。でもなんか言ってることはさ、分かってるような感じがしましたよね。植物園でレオナさんがお腹の上で寝始めたツムを手で払ったんだけど、ツムは寝続けてさ、驚いちゃっためっちゃ可愛いな。なんかたくましいっていうか、どこでも寝れんのかな。一人っ子だから弟ができたみたいで嬉しい。バッチャがこの子を見たら孫が増えたって言うかもね。言うかもしれんな。連れて行きたかったね、豊作村。スムって高いところが好きなのかな。さっきフロイドさんの頭の上に乗ったツムがすごく満足そうにしてたよ。マジそんなことしてたの、フロイドに。なんかいいな。なんか全然さ、怖がんなそうだよね、フロイドのこととかも。そういうのがまたフロイドのさ、なんかテンション上げてしまうみたいなとこある気がします。変な野生の生き物が現れるなんて、田舎だはともかく都会でもこったことはあるんだな。こいつ野生と呼ぶか、お前は。魔法薬学で鼻にツンとくる薬品を混ぜてたら、ツムも辛そうに顔をしかめてたんだちょっと笑えたな。かわいいね。ああ、鼻あるもんな、一応。わかんのか、匂い。さっきツムがサッカーボールで玉乗りしてたんだ。思わず拍手したら決めポーズまでしてくれたよ。ノリノリじゃんそんなことするのか。ケイトさん、自分に似たツムと一緒にいっぱい写真を撮ってるみたい。僕も記念に撮っておこうかな。絶対撮った方がいいよ、寂しくなっちゃうもん。これ小さい頃の僕もツムみたいだったのかってううん、もっと暴れ。さらに元気いっぱいだったよなんだろう、今視界の端にさ、あれじゃない、ビルさんが見えたみたいなそんな感じでしょうか。最後行きましょう。ツムが丸くて優しそうな姿でも、中身までそうとは限らないかもよ。急に手を噛まれちゃったりして。怖すぎるんですけど。エペルツムマジで怖いからな。こんな感じです。面白かった。よっしゃ、じゃあ次はスベクですね、行きましょうか。はい、やってまいりました、スベクツムですね。また上から順番にやっていきたいと思います。あいつって結構硬いんかな。なんかスベクのほっぺたはさ、ムニュってなってるけど、スベクツムはなんかそんなことないじゃん。なぜツムの世話などと思ったか。おそらくこれは若様の護衛たる僕への試練。しっかり面倒を見なければポジティブモンスターみたいな感じだけど、お前捉えようによっては試練。よし、グルービー演出いきましょう。なんかさ、でかい時のさ、スベクツムさ、なんか目元がおねえに見えませんか。おねえ、おねえっぽいんだよな。ふん、ツムの行動は読み切った。もう僕の前で好き勝手に動けると思うなよなんかベジータみたいな、ね、わかるちょっと喋り方がベジータ王子みたいな。はい、こんな感じでした。おっと、順番に行きましょうね。ホーム設定。ツムと僕は断じて似ていない似てる。読んだ本を片付けていたら、ツムが自分の体に本を積んで転がり、僕の元へ運んできた。器用に動くものだ。可愛くなっちゃってんじゃん。エペルが小枝で箒を作って、ツムも飛行術ができるか試していたぞ。結果？無理に決まっているだろ。無理だったんだ。エペル君ってさ、飛行術得意だよね。だからさ、できるかなと思ってさせたんだろうな。おもろいな、そういう実験。ツムが目を離すと、若様の後をついて歩くのだが、もしや、
僕から護衛の座を奪うつもりか。そうはさせんぞ。お前こんなのに負けんなよ、お前マジで。ツムの世話は甘んじて受け入れよう。だがこうも動き回られては手に負えん。おい、おとなしくしろ。小さくてすばしっこいからね、怖いっすよね。ホームタップ行きましょう。朝食を食べる直前、ツムがテーブルでスケートを始めてな、見事な腕前で止めるのが遅れてしまった。そんなことすんの？つかいいんかそれ。ケイト先輩のツムが食堂の皿をフルーツのピックで熱心に叩いていたが、あれは楽器演奏の真似事か？そういうこと？軽音楽部だからか。ツムめ、捕まえようとしても数秒でシャンデリアまで逃げおおせる。その上こちらを見て鼻で笑った。なんかバカにされてんの？大丈夫？仲良くないのかな。廊下でジャックニのツムが蝶を追うのを見かけたが、妙な気分だった。ジャックならやらないだろうからな。いや、やんないな。やるのかな。実はやる。え、今の何？廊下でジャックニのツムが蝶を追うのを見かけたが、妙な気分だった。ジャックならやらないだろうからな。やんないだろうね。やるのかな。実はジャックそういうことすんの？な、あんな見た目だけどサボテン育ててるとかさ、なんかそういうのは知ってるけど、蝶々とか追いかけんの？え？なんだ人間、僕をじっと見て。は？肩に詰む？また僕の許可なく登ったのか！くんな！降りろ！気づかんかったんか。おもろいな。はい、せめかこんな感じでした。面白いですね。ちょっとジャックのが気になるな。どんな、何なんだろうね。わかる人いるんでしょうか。わかる方いたらコメントでお願いします。次は、ケイトくんですね。行きましょう。はい、やってまいりました。SR ケイトくんのツムですね。これも上から順番に見ていきましょう。召喚獲得演出。SLR だからあれだね。グルービーさせたらイラスト変わりますね。いいじゃん。決め顔。ツムって謎だらけだけど、これも何かの縁ってことで、ハプニングも楽しんじゃおう。楽しんじゃおう。写真をいっぱい残したんだろうな。羨ましいな。グルービー演出いきたいと思います。ねえねえ、俺のツム超可愛くない？見てるだけでテンション上がっちゃう。グルービー、なんかこれあれか、ジャックか誰かが言ってたやつかな。食堂でみたいな、自慢しちゃうね。はい、こんな感じでした。じゃあホーム設定から順番に行きましょう。どんなことが言うんだろうね。ツムとツーショ撮っちゃおう。ツムに音楽を聴かせたらぴょんぴょん跳ねて楽しそう。軽音部のバックダンサーしてほしいな。音楽のセンスありみたいな。ツムが頻繁にいじってるのってもしかしてスマホ？この子もマジカメグラマーだったりして。そうだよ、お前抜かれちゃうよ、アカウントのフォロワー数。ツムにもハートの女王の法律を守らせようとするとか、さすがリドル君って感じ。そうだったね。なんか追いかけてんのよかったな。なんか教育チャンネルかちゃんと。ツムと一緒にいるといろんな人が話しかけてくる。この子のおかげでみんなの注目の的だね。かわいい。なんかさ、このイベント終わってからさ、普段あんまぬいぐるみとかさいらんなとか思ってたんだけど、このツムのやつだったらちょっと部屋に飾ってもいいなってちょっと思いましたね。かわいいもん。なんでツムの頭を撫でながらこっちを見てるの？ケイ君、複雑な気分になっちゃうんだけど。ちょっと嫉妬っすかそれ。俺がケーキの写真を撮ろうとしたらツムがミントを添えたんだ。
映えのこと分かってるじゃん。分かってんじゃん。ちょっと忘れてますよみたいな感じかな。自分に似たツムは気まぐれで何をするか分かんないってフロイド君が言ってたよ。すっごく楽しそうにあのね、一番仲良かったと思う。本当にレオナ君にのツムが正面から歩いてきたんだけど、謎の風格を感じたよ思わず道を開けそうになったもん。それいいな、なんかおもろいなゴゴゴゴゴみたいな感じから、あの見た目で、あサバナクローのやつだったらスッてなんかちょっと開けちゃいそうだね。俺の部屋でツムが飛び跳ねまくってさ、いろんなものが散らかっちゃったから後で片付けなくちゃ。あら、まあ、でもそれも可愛いっすね。なんかあれだな、猫が、猫とか犬がさやっちゃったみたいな、そんな感じでしょうかね。ツムと仲良くなりたいの？この子たちって何考えてるか分かんないし、ほんと不思議だよね。めっちゃ難しいと思う。ホームタップグルービーですね、最後。あ、ツムがそっちに行ったから捕まえて。でも乱暴に扱っちゃダメだからね優しく優しく。難しいな、どうやって捕獲するんだろう。虫網とかそれって乱暴なんかな。ちょっとむずいっすねはい、ケイト君こんな感じでした。面白かったっすね。最後フロイド行きたいと思います。はい、やってまいりました。フロイドツムですね、召喚獲得演出から見たいと思います。なんかあれじゃない、なんかさ、歩道を肩車してるパパみたいだな。俺に似たツムと遊びてえの？いいけど、扱いには気をつけないよ。そいつ、かなり気分屋みたいだから。いや、めちゃめちゃやばいんだよ。フロイドじゃないと扱えないと思うわ。あのアズールにも牙向いたからな。はい、じゃあグルービー演出いきましょう。ちょっと楽しみだな。結構一緒に遊んでた感じだったからね。ツムって俺が何しても食らいついてくんだよね。いいおもちゃ見つけたなおもちゃいいね、これ。これ何フロイド描いてんのかな、これ。似顔絵っすかめっちゃかわいい。はい、こんな感じでした。じゃあホーム設定から順番に行きましょう。俺そっくりのツムとか面白い？面白いっすよね。こいつ体は小せえのにすげえ高さまでぴょんぴょん跳ねるよね。体の中どうなってんだろう。確かに身長の何倍も飛ぶみたいな感じか。すごい筋肉なのかもしれないね。ビビらせようと思ってツムを上に放り投げてキャッチしたら、もう一回って楽しまれた。度胸あるわ。子供じゃんじゃあマジで赤ちゃんみたいな。トド先輩のツムと遊んでやろうとしたらそっぽ向かれたんだけど、ちっこいのに王様気取り喧嘩すんなよマジで。じゃあログイン行きましょう。自分に似た生き物が突然現れるとか、陸ではよくあんの？ない？ない。じゃあ、超レアじゃん。ラッキー。間が長かったな。喋りそうになってたわ。ないです、本当に。海でもないだろう、こんなこと。おかしいんだよ。ツムにクッキー分けてやろうとしたら、匂い嗅ぐだけで食わなかったわ。生意気でムカつく。何食べんだろうね。普通にみんなが食べるのと同じようなもの食べるんでしょうかね。膨らんだり縮んだり、ツムって風船みてえだけど海では浮くの？俺に似てんだから沈むわけないよね試すなよお前。でもどうなるんだろう、気になるね。
金魚ちゃんにのツム見た？無邪気に跳ね回って大きい方の金魚ちゃんとは大違い。すげーウケる。おもちゃにしそう。ツムを見てたらペットもいいなって思ってきた。あれ？こいつ嫌そうな顔してる。ペットじゃ不満だって？そうかもしれないですね。ああでもなんかフロイドがさ、ペットとかさ、なんか子供とかできたらさ、こんな感じなんだろうなみたいな、なんかわかる、ちょっとイメージが湧いたな。意外となんかちゃんとお世話して可愛がりそうだなっていうね、そんな感じがしますよね。廊下でワニちゃん見かけた時、頭に乗ったツムを払い落とそうとしてたよ。かわされまくってたけど。なんかうまくいってねえっすな。おもろいな。何？今ツムが部屋で跳ね回って俺のもの壊したから、お仕置きするとこ止めないでくんない？怖いよ。怖い怖い怖い。最後行きましょう。ツムと遊びすぎて眠くなってきた。俺昼寝するわ。起きるまでそいつの世話よろしく。絶対嫌だ。もうマジで怖いっす。こんな感じだったのか。はい。なんかみんなの、何気ない会話から、なんかいろんなヒントっていうかさ、日常の風景みたいな、拾うことができててよかったですね。ということで、今回は、ツムステのキャラクターたちの専用ボイスですね。と、召喚演出など見ていきました。面白かったですね。なんか、パーソナルストーリーないのさ、結構残念だったんだけど、まあ、イベントストーリー自体結構長かったし、まあ、いろんなね、絡みとかも見れたので、まあ、こういうこともあるのかなっていうね、ちょっと納得でした。なんか、このボイスだけでもね、いろんなことが知れて面白かったですね。次回は、リドル君のグルービーですね、と、パーソナルストーリー見ていきたいと思います。今回これで終わりにしたいと思います。よければチャンネル登録、高評価、ツイッターフォローとお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。